皆さんこんにちは、すねげです。今年初めてのキャンプに来ました。今日が、1月の24日の土曜日ですね。なんで冬にキャンプをするというのが初めてなんで、ちょっと寒さが怖いんですけど、今日ですね、この映ってるかな、湖の方でワカサギを釣りながらキャンプをしてみたいと思います。ワカサギ釣りっていうと、やっぱり氷に穴掘って、で、そこにこう、凍えながら釣るのがワカサギ釣りと思ってる人がいると思いますけど、ワカサギはそういう氷があるところではなくてですね、今回は船でやろうと思うんですけど、船の上からワカサギを釣って、で、しかも、やっぱテレビ番組とかだとあんまりワカサギって釣れないイメージがあると思うんですよね。よく芸人の方たちが寒い中、こう頑張って2、3匹しか釣れなかったとか、そういうのをやってますけど、実はこう、100匹とか200匹とか、バンバン釣れるんだぞというのを見せていけたらいいなと思っています。
きてるなこれ。ついてるね。よし、釣れた。とりあえず3匹。はい、これぐらい釣れました。大量とは言いませんが、今日分はこれで足りるかな。